僕は盆栽小学生聞いた。僕のお母さんはいつも優しいんだけど。へへへ。あ。まあ金のうんちじゃない。きっと幸運をもたらすから大事にしなね。うん。最近はすごく怖いんだ。くそ、なんだよ。こんじりさん、何し。キータくんごめんね。あんなお母さんでね。あ、キータのお母さん。ママ。何を外でスイッチしてるの。ごめんやねすけ。スペアあるから大丈夫だよ。なんだ言ってくれよ。しかしなんか様子がおかしかったな。ただいま。あらお帰りなさい。今日は10人逮捕してきたよ。警官として誇らしいことだ。まあお父さんすごいじゃない。さあご飯用意してますよ。スキースキン、そんな無茶はやめなさい。体に気をつけて。うるさいな、お母さんは黙っててよ。ほら、こんじり、ご飯にしようか。じゃあ、いただきます。いただきます。唐揚げ美味しい。お父さん美味しいね。美味しい。でも俺はおにぎり食べたいんだけど。コンジュリさん、いい加減にしてちょうだい。食事のマナーも守れないなんて母親。コンジュリ、お前これさっき出た金のうんち、運気が上がるって。うるさい、黙ってて。コンジュリさん、キータ君に当たるなんて母親失格だね。はい、すいませんでした。キータ君、あんなお母さんでかわいそうに。おばあちゃん。はい、じゃあ練習を始めます。はい、よいしょ。このフライ取ったら終わりでいいぞ。よーし。おー、キャッチ。よいしょ。コーチ、取りましたよ。天才だ。ヤネス君、今日は返さないぞ。早く帰りたいな。よし、ホームラン打ったら帰っていいぞ。何やってんのお前。謝りに行かないぞ。よし、これでサボれるね。ありがとう。よし、ビクロイするぞ。ヤネちゃん、スイッチ没収だからあんたは野球の自主練しとくのよ。バーカ、ここにもスイッチあるんだよ。これでフォートナイトたくさんできるぞ。あんた何やってんの。よこしなさい。いい加減スイッチやめなさい。クソ。あとここと、いい加減にしなさい。けど特番じゃない、行かなきゃ。やっとシャバが消えたよ。よし、できた。これでフォートナイトできるぞ。今回はビクロイだぞ。あんた何フォートナイトやってんの。うわあ。ほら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 、いけいけいけ、ほら、いけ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 、あ、そうそうそう、いけいけ。うわー！
お母さん、スイッチ壊れたから新しいの買って。何言ってんの、そんな余裕ありません。これで我慢しなさい。こんなんスイッチじゃないよ。じゃあお母さん買い物行ってくるから。くっそー、できた。あれ、君はどこかで。いやいや、バイト仲間じゃないですか。何言ってんすか。勘弁してくださいよ。このレジ開かないな。おい、俺の強盗犯だ。金をよこせ。うるさい。なんだと。あと俺は全員じゃない、強盗だ。お前も手伝え。ほっほい。起きました。よし、じゃあもう帰っていいぞ。おい、いい加減にしろ。ガキのくせに舐めやがって。これは俺の金だ。クソが。あれ、残念ながら弾はもらって。あんた、犯罪したんじゃないでしょうね。これはその、ごめんね、ヤネちゃん。私が悪かったわ。私のせいで強盗なんかさせて。お母さん。お金がなかったからいけないのね。じゃあこのお金もらっちゃおうかしら。え、でもそれって犯罪じゃ。うるさい。バレなきゃいいのよ。私の言うことは絶対よ。ヤネちゃんも新しいスイッチ買ってあげるわ。え、やった。でんでんでん。お前らが強盗犯だろ。強盗未遂、傷害罪で2人の逮捕だ。えー